宙切りについて、これの、まあ、あの一連の動作、それから必要事項ですね、これ全て詳しく説明したいと思います。まずあの底ですね、これまあ重りつけませんし、餌だけの重みですと軽いですから分かりづらいですから、まず底を取ってですね、これ今重りでちょっとちなみに底取りしましたけども、これで底の状態、ここにマークをまずします。でマークね、割とタックルボックスの中に油性のマジックをね、入れてある人多いんですけど、油性のマジックでもなんとか見えますけども、これはもうあのガイドを通るためにすぐに取れてしまいますので、取れにくいやつ。これはちなみにあの建築用のマーカーですけどもね、こういったもので、これでも取れるんですけどね、油性マジックよりはかなり取れにくいですから、で薄くなってきたらまた塗ってやるということで、はい、これをここの部分、こんな感じで自分でちゃんと分かるようにですね、これは底のマークですね、一箇所で、それともう一つはどこで団子を切るか、中切りするかということですけども、ここまあちなみに22、3メーターあってですね、まあまあ浅い時には水深の半分ぐらいまで上がってくるんですけども、基本的にはね、だいたい水深の 20-30%、 だからまあ6、7、8メーターぐらいですか、のとこにマークしておいて、そのマーク見えるところで微調整してやればいいと思います。マークの上であったり下であったりとか、ね、その時の状況を見ながら、でこれだいたい竿170センチ、今2メーター弱ですんで、おおむねですよ、おおむねでこれで測っていけばいいと思います。1本5本でだいたいおおむね7、8メーターぐらいいってると思うんで、そんな感じで上のところ、まあ、切りたいところにもマークします。判別できるように、これはダブルで、まあ、こうすることで判別しやすくなりますんでね。ここでですね、全部リールでピックアップして落としていって、上のマークまで来たところでスプールを止めてですね、で切ってもいいですし、私がまあよくやるのは、切りたいところまで巻いて、そこから切りたいところまで巻いてですね、そこから上はもう手繰り上げてしまうんですね。そこから下ですね、餌刺しました、ほんで団子を握るんですけども、ここでも注意点はですね、そこまで届く団子の握り方をしてしまうと途中でなかなか割れにくいんで、当然回数を減らします。そこはやっぱり自分で回数数えながら微調整が必要ですので、例えばそこまで25回握ってついてたところを20回にするとか、あるいは18回ぐらいにするとかいうことで、そこでもまた微調整はしてください。でちなみに私は水深23メートルのところで、途中にボラがかなり激しくいます。でそれでその状態でですね、しっとりめの団子になってますけども、そこまで持たせるときはだいたい27、8回ぐらいで、今宙切りするんで18回ぐらい握ってみましたけども、これでもしマークまで行く前にも割れてしまえば、もうちょっと握り込むということですね。まずは18回でやってみます。はい、なんとか来ました。ここまで来たら割れ、ちょっと割れなかったんで、まあ、18回多いですね。 であとはちょい出しクラッチの機能を存分に使って少しずつ落としていきます。そういう感じですね。水面まで穂先でついていって、水面まで行ったらちょい出しを前倒しにして糸を出すと、あとはもうひたすらこの繰り返しです。いつどこで当たるか分かりませんので、ここでもやっぱり注意、気をつけながら落としていくということと、もう一つは何か触りの当たりが初めにあったら落とす動作を止めてください。そこで出ないと引っ張り合いになってしまいますんでね。
チュニア。初めにね、割れてすぐの間はボラがしきりにこうちょっと吸い込んだりもしてるでしょうし、体にもラインが触れたりしたんでしょうけども、ああいうややこしいあたりはもう本当に 見切って、でこれはしばらく落としていってからですね、ボラの層を完全に突破してから来ましたね。やっぱりあたりが全然違います。はい、来ました。うわ、綺麗、ビカビカ、完全に群れで回遊性のチュニアですね。宙切りでのまあまあ合わせてはいけないあたりとその逆のチュニアのあたりですね、これを取れるかどうかちょっとやってみたいと思います。これボラのあたりですね、ああいうのを合わせたらダメです。こういうのもボラですね。ふわふわもそもそしますけども、抑え込むいいあたりだけですね。これもボラですね。まあ釣り場によったらですね、ボラはそこだけでこんなに上層まで上がってこないというところが大半なんですけどね、ここに関してはもうボラはもう上から下までいますんで、必ずしも上で当たりが出たからイコールチヌということで、今これはチヌだと思うんですけど、まあ宙切りらしい典型的な当たりでしたけども、多分チヌと信じましょう。いい方ですよ。あれだけあれ取ってく、あ、年なしや、あれ取ってください。あんだけ吐いてる、吐き出しましたけどね、まあ、あれだけ食ってるということですよ。もう黄色いのみんなコーンですからね、コーンと茶色いのはサナギですね。はい、これ年なしですね。まあちょっとね、今のあたりを振り返ってみますと、抜いてやっぱりすぐの間はボラが頻繁にこう触りに来ますね、悪さしに来ますけども、中にはキュッとこう一瞬たりともこう抑え込むような当たりをするんですけどね、まあ、ちょっとこう一呼吸気持ちのその余裕を持たせてやってね、その次どうなるか待ってみてください。で戻ってくるやつはもうボラだと。で今みたいにもういきなりですけどね、ギョンとこう行ってくれましたけど、あれはもう下からちょっと下から迎えに来て一気に反転してるんでね、まあまあチヌ宙切りで釣れる特有の当たり方ですよね。で宙切りの魅力ですけどね、そこで釣れるチヌよりも一回り二回りやっぱり大
こういうね肩のいいのが釣れますね。で中切りでね連発してバンバン釣れてくるような時もちろんあります。そういう時はね割と入り乱れて釣れてくるんで、もちろん小さいのも中くらいのも釣れてきますけども、単発で上で来る時っていうのはそういう時ほど大きいのが揃えますね。まあ、団子を作るときにですね、ある程度いろんなものを混ぜます。オキアミであったりとか、あのコーンとサナギですねのミックスであったりとか、いろんなものを混ぜますけども、釣れたチヌっていうのはおおむねこうやってすくう瞬間、すくった後に興奮してですね吐き出します。で吐き出したものを、これはまあ食べてるイコール食べてるということなんで、これは次の刺し餌の参考になりますね。で今ちなみに餌はボケ餌とコーンの抱き合わせで釣りましたけども、コーンとでオキアミですね、これがサナギの、まあ細かいのも入ってますけども、これが次の参考になるということですね。コーンはやっぱり必須になってくると思いますよ。状況があまり良くないとき、食いしぶり時の、まあ、裏技とでも言いますかね、いくつかあるうちの私がまあ対応する一つですけども、これは重りを全くつけない探り釣りですね。まあ、ちょっと投げてですね、広範囲に探ってみるということですけど、重りがない分周囲にですね、遠投して、でふわーっと落ちていくんで、まあ落ちてくるもんっていうのは結構魚見てますんでね、餌取りがそんなにうるさくない時期ですね、結構有効な、引き出しの一つですね。でまあ尺に入れて投げてもいいですし、そのまま手で投げてもいいんですけども、こういう状態で投げますね、思いっきり。少しやっぱり時間かかります。重りついてないんでね、時間かかりますけども、じっくりと構える気持ちで、まず足元の推進分ですね、棚取りをきちっとしといて、で手繰り上げます。それはまあ重りをつけて やればいいんですけど、で手繰り上げて重りを外して、尺あるいは手で今のように投げてやるということです。でこの場合も事前にある程度ラインを出しておくということですね。手繰り上げたラインがね、みんな出て、プラス余分に出したラインも出てですね、じわーっとピンと張らないですけど、じわーっとこう微妙に穂先にテンションが乗る程度までは買ってきますんで、それをしっかり待ちます。でこの場合はね、あまり手持ちでやらないんですね。私はもう完全にこういう状態で置いた置き竿の状態でやります。なぜかこの方がよく当たりますね、手持ちでやってるよりもね。気持ちとしてはね、その誘って食わせるということよりも、どちらかというと落ち込みを見せると、落ち込みを見せて、その落ち込みの動きで食ってもらうという考え方の方が強いですかね。でこの状態でね、感覚、間を持たせてやって、しばらく様子を見る、まあ脳室でも結構これだけテンション乗ってきますんでね。で誘いですけど、ちょっと見ていただきたいんですけど、通常重りをつけた場合の探り釣りの場合はね、竿を動かしてやって、余ったラインを巻き取っていくという動作をするんですけど、この場合はね、それをやるとどうしても重りがないので、ついついこう引っ張りすぎてしまうんですね。テンションをどうしても見たくなって、ついつい引っ張りすぎてしまうんで、そうせずに竿をこのままの位置でちょっと持ち上げてですね、ハンドルを
ハンドルだけをこれ半周回します。でね、これ RC83 1周回すと83センチ巻き取りますんで、半周ということで40ほぼ40センチですね。ちょうどいい誘い幅なんですね、40センチというのは。で半周回してまたそのまま置いてしばらく間を持たせると、この繰り返しです。でマークしてますんでね、直下のマークのところまで来たら真下に来てるということで終わり、また方向を変えて投げるという、これ結構ね、まだその早期のどちらかというと玄関期から早春にかけてのまた活性の低い時期での食いしぶり時、結構効果ありますんで、ぜひお試しいただきたいと思います。でまた夏のね、活性の高い時はどうしても餌取りが増えてくるんで、柔らかい餌ですと途中の落ち込み時間かかるんでね、ふわーっとしか落ちていかないんで、それで取られてしまいますんで、例えばアケミの丸貝であったりとか、あの丸さなぎの2個掛け3個掛けとかで、まあ、同じようにやれば効果は絶大です。はい、それではですね、ハワセですね、まあ、これはね、まあこれぐらいかな、これぐらいから、まあ、この倍ぐらいまでもやることはありますけども、割れるのを見ずに団子が割れてない間にもう竿をラインを出した上で竿先をもう下げてしまうんですね。で団子がまだ割れてない、で潮に押されて余分に出したラインがこう湾曲するんですね。この湾曲の度合いで、いわゆるまあまあ実際には這わないんですけども、這わせというふうに総称して呼んでます。でこれはね、例えば、通常のトントンの釣りとかで反応が悪い、それから宙切りでも反応がないっていうような時にね、これもまあ引き出しの一つとして覚えとってもらった方がいいかなというふうに思います。これはもうやっぱりあの遅い釣りですね、いわゆるもう本当にこうテンポの遅い、じっくりとその間で食わせる、相手が大きかったりとかねいう場合の釣り でなおかつですね、外洋に割とメインしてたりするうねりの強く入る釣り場ですね、ああいうところではあのトントンで釣るともうひっきりなしに揺れてですね、うねりで揺れて仕掛けがあるいは刺し餌がそこから切れてしまったりとかいうことがよくあるんでね、遅い釣りでなおかつこれ当たった、あ、刺せた、今みたいにあれだけラインを出しててもですね、まあ要は団子がまだ割れてない状態で余分に糸を出して下げる、そうすることで膨らんでくれるわけですね、湾曲してくれる。でその後団子が割れると、まあ、徐々に当然潮の流れがあるんで徐々にですけどずるずる引きずりながらこう流れてはいきますけども、いわゆるそのこの角度が張っているような状態ということですね。でものすごく糸をたくさん出してね、水深と同じ分ぐらいであったりとか出してやれば這うというかこう引きずってるような状態にはなすることができますけども、そうなると今度はね当たりがね出にくい。でヨシンバはまあまあ糸電話の原理で出ますけども、ヨシンバ当たりが出ても合わせが効かせられないんですね。はい、ではもう一度合わせの動作を一連で見てもらいます。まず注意したいのは湾曲を作りたいので、団子があんまり着底して間もなくとか、あるいはそこにいるボラにすぐ攻撃されてすぐに割れてしまうような団子ではダメなんで、ちょっとしっかりめに握るということが重要ですね。でそこへ着きましたんで、ここからですね、まあ、どれぐらいを這わせ幅を持ちたいか、まあ、大体竿これで2本分ぐらいですかね。ではもう出したらね、もう団子の割れを見ずにもう下げてしまうんですね。
で、いつ割れたかというのを気にせずに抑え込んでいく、いい当たりだけを取ってやるという。で、この湾曲ができたらこうやってテンション乗ってきますんで、あれだけ糸余分に出してもね。で、この状態で、まあ、これは遅い釣りに転じてますんで、じっくり待ってやるということですね。